をご覧の皆さん、こんばんは。今夜はここ横浜スタジアムから横浜ベイスターズ対中日ドラゴンズ第1ゲームの模様を実況川直でお伝えしてまいります。ベイスターズはグリーン、そしてドラゴンズは中田、以上のような両先発となっています。さあ、まもなく試合開始です。まずは1回の表、ドラゴンズの攻撃。トップバッターは第1球を投げた。ストレートとなってまたシングル。さあ、2球目真ん中、スライダー決まってストライク。バッター追い込まれました。投げた、低めの球打った、二遊間ライナー破った。右バッターボックスは2番、第1球を投げた、初球バント一塁へ。さあ、得点圏にランナーを送ってきました。ワンアウトランナー二塁に変わります。左バッターボックスはイ・ビョンギュ、第1球を投げました、低めストライク。まずは初球決めてきました。第2球を投げました、これはバットの根元、キャッチャー待って取る、一塁へアウト。そしてここでバッターは森野。さあ、初球速球によってボール、わずかに外、投げました、ぶったバットに折れました。グリーンゆっくりと構えた、落ち着いて取りました。三塁ランナー荒木、暫定に終わりました。ドラゴンズ無得点で終了です。これからベイスターズの攻撃に入ります。先頭バッターは松本、第1球を投げました、初球打ち引っ張った、ファウル。さあ、2球目打ちました、ライトへ行った、ライト交代、ライトの後ろワンバウンドになった。バッターランナー1塁蹴って2塁も狙う、セーフ。松本ライトオーバーのツーベースヒット。右バッターボックスは2番、西。さあ、初球緩い球から第2球を投げました、外角緩い球ストライク。さあ、追い込まれました。ツーナッシングから投げました、ライト線ダブル三振、見事なピッチング。これワンアウト、ランナーは2塁に変わります。右バッターボックスは3番、内川。ベストバッターサークルに控えているのは村田、ヒットセンター前ヒットになった。ボールは中継の外へ、バックホーム外側、ベイスターズ初回先制、内川センター前へのタイムリー。ワンアウトランナー一塁に変わります。右バッターボックスは4番村田、ストレートはボール、まずは低め。さあ、次の投球です。ショートにストライク、外角高め、2位止まってきました。ワイドは3球目空振り、2ストライク1ボール、ストレート空振り三振。そして2バッターボックスは吉村、一塁へと牽制球を送りました。セーフ。第1球を投げた、10球空振り、ワンナッシング。さあ、2球目、これもしかし空振り。第3球を投げた、三振、全く当たりません。1回の裏が終わって1回でベイスターズ先制点を挙げています。これからドラゴンズの攻撃に入ります。この回のトップバッターは和田、第1球を投げました、村田直球ストライク、投げました、外角低めいっぱいストライク、ツーナッシング。第3球を投げました、カーブ三振、バッターアウト、見事なピッチングです。第1球を投げました、カーブによってストライク、インローを決まってワンナッシング。第2球を投げました、カーブはストライク、生手グリーン追い込んでいます。第3球を投げました、おっと打ち上げた、ファウル。第4球を投げた、打ってから平凡な当たり、これはファースト、そのままベースに入ってアウト。右バッターボックスは7番平田、アウトコースに変化球ストライク、ボールカウントワンナッシング、打った、これはセカンド1塁送球アウト、これで3アウト。最後はセカンドゴロに倒れました。2回表が終了して1対0、ベイスターズ1点リードは変わりません。これからベイスターズの攻撃に入ります。先頭バッターは6番金城、ストライク、インハイへ、初球まずは入れてきました、ストレート空振り、バッター追い込まれました。投球3球目、打ったヒット、打ったバッター2塁に立った、ボールは中継、緊張ツーベースヒットになりました。そして迎えるバッターは石川、第1球を投げた、バントしました、一塁送球、ランナー3塁に進みました。ワンアウトランナー3塁に変わります。ここで迎えるバッターは野口、真ん中から直球ストライク、まずは初球決めてきました、投げました、ヘビートライになったストライク、追い込んで投げました、低めの球見逃し、そしてバッターはグリーン、第1球を投げました、アウトスパントだ、三塁ランナーホームイン、ベイスターズリードを2点に広げました。記録は内野安打、打順は1番に戻って松本、今日2打席目、元バントしました、一塁送りアウト。2回の裏が終わって2対0、中田この回さらに1点を失っています。3回の表2点を追いかけます。ドラゴンズの攻撃、先頭バッターは8番谷繁、さあ1球目真ん中ストライク、投げました、カーブ打った、石川取った、一塁アウト、ワンアウトです。ここでタイムがかかります。ピンチヒッターは井上、ドラゴンズ選手の交代を知らせいたします。バッター井上、第1球を投げました、初球引っ張った、内川ボールを取った、自らベースに入ってアウト。打順トップに返って荒木、これが2打席目になります。ストレートによってストライク、ワンストライクノーボール。第2球を投げた、真っ直ぐになったストライク、第3球を投げた、打ちました、バック方向カウント。第4球を投げた、真ん中打った、三振。ドラゴンズまたしても三者凡退に終わっています。3回表が終了して2対0、ベイスターズ2点リードは変わりません。
田マンドーに高橋、今日2人目のピッチャーとして登板です。ベイスターズ、この回は左からの好打順です。先頭バッターは2番西、第1打席はスイングアウト、三振倒れています。このなんとかファウルでアウト。そして2番バッターは内川、第1球を投げた、これは当たりません。はい、真ん中へストレートを打ってきました。あっとバットだ、バットを打ってアウト。バッターは2番村田、今日の第1打席はスイングアウト、投げました、打った流し打ち、ライト前でヒットになります。さあスイングアウトからのランナーが来ました。第1球を投げました、スローボール空振り。第2球を投げました、まっすぐ空振り、タイミングが合いません。投げました、第1球見逃し三振、見事なピッチング。3回の裏が終わって2回でベイスターズこの回無得点です。ドラゴンズこの回は上位打線から始まります。先頭バッターは2番井端、ドラゴンズここで一つ形を作りたい。直球決まってスパイ、低めいっぱいの球。さあ次の投球です。インコース詰まらせた、石川掴んだ、一塁へアウト、ワンアウト。そして左バッターボックスにはイ・ビョンギ、最初の打席はキャッチャーボールに倒れています。ボールインコースへ。さあ次の投球です。スライダーストライク。さあ3球目、直球ボール低め。次は4球目、アウトコース高めストライク、速い球で来ました。追い込んで投げた、速度極めボール、結局外れてフォアボール。今日初めてのフォアボール。ワンアウトランナー1塁に変わります。左バッターボックスは2番ボニーの第1打席はピッチャーフライに倒れています。第2球を投げた、打ちました、セカンドスタンド2塁へアウト、ファーストでアウト、ゲッツー。